はい、じゃあよろしくお願いします。今回は社会の地理、日本の工業についてお送りします。で、前回が日本の農林水産業、まあ農業だね、ついてやりまして、で、今回は工業になります。で、穴埋めが全部で8問ありますので、できそうな子はね、ぜひ動画を止めてやってみてください。で、ちょっと地図見にくいと思うんで、もしね、あ、見えないと思う子は、YouTube の全画面表示がね、右下の方にありますので、そこを押してみてみてください。で、ちょっと確認してもらって、できないのがあれば、今からね、全部説明しながら穴埋めやっていくんで、聞いてもらえたらと思います。いいかな？じゃあ、早速ね、1番から説明の方を始めていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。で、まあ最初は穴埋めっていうか、まあ地図問題ですね。で、まあ、この地図に5個、まあ、書いてある。1から5までがね。で、そこは工業地帯、または工業地域ですね。で、まあ、有名なとこなので、その名前を覚えてください。で、まあ、よくテスト出てくるんで、場所と名前、セットでね、お願いします。じゃあ、まず1番ですね。これ、東京と、あと神奈川県の、ここが入ってる。この地域ね。で、これの名前が、これね、東京の京に、神奈川県の横浜のとこなんで、横浜の浜を書きます。だからこの漢字の組み合わせになる。これで京浜工業地帯と言います。ね、京浜です。で、次2番で、次青なんでね、次行きましょう。で、この地域、まあ、ちょっと広いですけど、まあ、これね、愛知県の名古屋市がメインで入ってます。で、名古屋市が入ってるからってわけじゃないんだけど、中に京です。で、中京工業地帯と言います。で、これなんで中京になったかっていうと、これね、東京あるじゃん。で、ここに京都があるんだけど、両方京がつくんだよ。東京の京と京都の京。で、二つの京都の中間ぐらい。というのが名古屋市があるんで、そこで中京と言われるというふうに俺は教わりました。昔ね。で、まあ中京工業地帯です。名古屋のところがね。で、次3番、ここです。まあ、これ、大阪、あと兵庫がね、入ってますけど、そこが、まあ、野球のね、チーム名にもなってますんで、阪神工業地帯です。まあ、野球のチーム名で覚えてもいいですけどね。これは、大阪の坂。そして、兵庫県の神戸市の甲です、これ。だから、阪神工業地帯と言います。で、4番、ここ広いですね。で、ここはですね、ここに瀬戸内海っていう海があるんですけど、そこの周りなんで、そのまま瀬戸内海の漢字を使います。あ、入るかな、こうね。で、瀬戸内海って言うんだけど、この読み方は瀬戸内と言います。瀬戸内工業地域です。これ気をつけてね、こっち域だからね。で、最後5番、これは九州地方の上、つまり北でしょ。だから九州の北なんで、北九州工業地域と言います。まずこの5箇所、まだあるんだけど、他も京葉とかもあるんだけど、一応5箇所覚えてください。いいかな。で、ちなみにこれ工業地帯ね、京浜、中京、阪神、この3つを三大工業地帯と言います。三大ね、3つの工業地帯です。じゃあ文章の方行きましょう。で、日本っていうのはね、資源が乏しいんです。資源がないの。あのね、資源が取れないんです、日本って。だから何かを作るとき材料がないんだよ。じゃあどうするって、輸入するしかない。だから外国から原料、つまり材料ね、を輸入します、日本は。で、輸入して、そして日本の高い技術力で製品を作る。そしてそれを輸出するんです。いいかい？材料を輸入して作って、その商品を輸出する。それでお金を稼ぐと。その貿易のことを、これをね、物を仕入れて加工するから、加工貿易って言います。これが日本のスタイルです。で、これをするときに便利なのは臨海部です。臨海部っていうのは海に近いところ。だから今塗ってる5箇所全部海に面してます。これは海外から船でね、こう持ってきた時に、例えば中の方に作っちゃうと、船で持ってきてその港からまた運ばなきゃいけない。余計にお金かかるし時間もかかるでしょ。だったら海の近くに作ってしまった方が、輸入する時も、そして輸出する時も楽でいい。だから臨海部に
鉄鋼とか石油化学なんかの工場が立ち並びます。多くなったんです、昔ね。で、その地域を全体的にホニャララと呼ばれる臨海型の工業地域が昔形成されました。で、まずこの名前からいきましょう。これもよく出てくるね。太平洋、海の名前だね、にベルトといって、太平洋ベルトって言います。で、場所的にはこれを全部ここを補うこの辺です。ここが太平洋ベルトっていう、一応ざっくり書いとくか。ざっくりでごめんね。まあ、こんな感じ。これが太平洋ベルト。いいかな。で、それが昔あったんだよ。臨海部に作られてね。で、その後、交通網が整備されます。これは高速道路とか、あと書いてあるね、空港とか。そういうのが整備されたので、その空港とか高速道路、例えば高速道路のインターチェンジ。あれね、高速入るところね。インターチェンジ付近に、ホニャララの開発が行われます。で、それによって、内陸型、もともと海の近くにあったのに、中です。さっき言ったこのね、海に面してない中の方にも、新しい工業地域が形成されたんです。では、そのために、インターチェンジの近くとか、空港の近くに何が開発されたか、これを、工業の団地です。工業団地と言います。で、これ何かっていうと、あのね、意図的に同じような工場、同じようなものを作ってる工場を集めるんです。今からちょっと IC っていうので、あの、チップのね、やつで例えますけど、ちょっとね、色がね、間違えちゃった。IC。例えば、この IC を作る工場を意図的に集める。そういう風の工業団地と言います。で、なんで今回 IC をちょっと例え出したかっていうと、よくですね、IC のことがテストで出てくるんですよ。で、これ IC っていうのは、特に九州、今はね、北九州工業地域の九州と、あと東北です。と、この辺ですね。の空港とか、特にまあ高速道路のインターチェンジ付近ですね、に IC のね、工場がいっぱいある。で、それはなぜかっていうと、これ、ね、IC がもし出てきたら、この理由をね、答えてほしいんですけど、IC って、高いんです。高価なの。でも、小さくて軽いんです。だから何がいいかっていうと、たくさん運べるの。一気に。小さいから。すごい大きい。例えば冷蔵庫で、例えば悪いけど、冷蔵庫大きいでしょ。だから冷蔵庫運ぼうと思ったらいっぱい運べないじゃんか。けど IC ってほんとこんなちっちゃいものなので、たくさん運べる。しかも、一個の単価が高い高価なんです。だから、空港、飛行機を使ったり、トラックを使ったりしても、採算が取れる。つまり、儲けられるの。普通に空港で運ぶ、飛行機で運んでしまったら、その飛行機で運ぶ料金がかかってしまうので、儲けらんないんだよ。でも、IC であれば、高価で、ね、いっぱい運べるから、空港とか、高速道路のインターチェンジ付近にいっぱい作られます。で、今ちょっとね、学校で教わるか、教科書載ってないんでわからないんですけど、これ、九州。で、その IC 絡みのことをね、いっぱい作ってて、いっぱいあるので、九州のことを、この地域、シリコンアイランドって言います。これね、俺とか普通に習ったんだよ、中学校の時に。で、参考書とか見ると載ってるんですけど、ちょっとこれね、教科書載ってなかったんでわかんないんですが、一応言葉としては覚えておいてください。いいかな？まあ、こんな感じで、工業となっております。では、今回は、つまた社会の地理、ごめんね、社会の地理、日本の工業についてお送りしました。今回もね、見ていただいて本当にありがとうございました。で、次回は次、日本のことサービス業、商業ですね。農業をやって工業をやったんで、次商業いきます。なので、もしよかったらね、次の方も見てみてください。ほんじゃ、今回はこの辺で終わります。以上です。ありがとうございました。